安全対策には NSP の支柱フェンスが最適です。メティス登録製品です。アルミ矢板や軽量鋼矢板だけではなく、シートパイルやエッジ鋼にも取り付け可能です。支柱の高さが調整でき、矢板の天板にかかわらず、横桟を水平に設置できます。横桟は伸縮できるので、取り付けが簡単です。矢板用支柱フェンス。便利です。